する TV。 ずるずるどうもすするです。毎日ラーメン健康生活ということで相変わらずやってるんですけれども、毎月一度訪問しているラーメン花月嵐さん、今月はなんと山形を代表するあのお店とのコラボラーメンということでこちらです。どうも JR 荻窪駅から徒歩3分くらいのところにありますラーメン花月嵐荻窪西口店さんにお邪魔してます。毎月私たちラーメン好きにラーメンエンタメサプライズを提供してくださるラーメン花月嵐さんなんですが、今回は山形を代表する名店とのコラボラーメンということで、山形に行かずともね全国のラーメン花月嵐さんであのコンピラソーの味をすすれるというところねだいぶすごいですからね。とりあえずお店向かっていきましょう。さあというわけで本日もね歩き慣れたこの荻窪の街をねしっかりと歩いて、ラーメン花月嵐荻窪西口店向かっていくんですけども、最近ね新宿2丁目店の方にもよく行ってたんですけど、今回久しぶりに荻窪店ということで、今回のコラボラーメンがねコンピラソーさんということで、山形県もねやはりその人口に対するラーメン消費量がかなり多い県ですから、コンピラソーはねその山形県を代表するラーメン店ですからね、やっぱりねそのコンピラソーのお店に行くともう景色がめちゃくちゃいいんですよね。とにかく、景色があってさらにこうラーメンが美味しく食べれるみたいな。ラーメン自体はね結構スタンダードな中華そばって感じなんですけど、やはりねコンピラソーならではのこの磨き抜かれた旨味があるというところで、以前にもラーメン花月嵐さんこのコンピラソーさんとのね、コラボラーメンを出してたんですけど、クオリティ結構高くて、今回もちょっとバージョンアップしてるんじゃないかということで非常に楽しみですね。そして花月嵐さんといえばの鉄板炒め飯もね毎度楽しみにしてるんで、今回はどんな鉄板炒め飯がいただけるのか早速すすりに行っちゃいましょう。レッツゴー。さあラーメン花月嵐荻窪西口店さん、ハイテクショーケースです。今回はもちろんコンピラソー、そしてトッピングにコンピラソーメンマとコンピラソー海苔、さらに豚飯鶏の唐揚げセットもタッチしました。以前にもコンピラソーさんとのコラボメニューがありましたが、今回は特に前回以上にトッピング類のクオリティにもこだわって作ったとのこと。トライ全国版にもコンピラソー載ってますね。さすがですね。いや本店もねもうしばらく行けてないんでね久しぶりに伺いたいですけどね。一体どんな仕上がりなのか楽しみにしながら待ってるだー。こちらがラーメン花月嵐さんのコンピラソーメンマ海苔トッピングです。おい昔ながらのオーソドックスな中華そばといったビジュアルはまさにコンピラソーなもので、すでに煮干しが香り食欲をそそります。果たしてどんな味なのか早く知りたいぞってことでいただきます。ではまずスープから。うお見える。油少なめでさっぱりとした煮干しベースのスープで、醤油だれも強すぎず弱すぎずちょうどいいバランスが効かされていて、目の前にコンピラソーの景色が浮かんでくる。山形の名店の味を見事にトレースしたスタンダードかつ安心感のある、そこがいいと言える美味しさです。さあお次に麺とご対面。引き上げてみると結構な量が入っていてボリューミー。よっしゃすするあごん。ピロピロとした表面の中太麺はすするとブルンと口内で暴れ、もちもちとした食感もナイスなうまい麺。全粒粉が練り込まれていて風味もよく、ベーシックな醤油スープともよく合います。秋といえば食欲、食欲といえば秋。全てのタスクをこの一杯に向け、海苔の磯感やネギのアクセントも絡めていきます。さて今度はメンマ。あっさりしつつも出汁感のある味付けで、コリとした食感のいくらでも食べられそうなやつ。そしてお次はチャーシュー。持ち上げるだけでほどけそうになるほど柔らかなもので、とろっとした食感がたまらん。なるほど、確かにトッピングはハイレベルなものになっています。ちなみにコンピラソーメンマと海苔は別添えになっていて、今度は海苔をスープに浸して単体で食らってみると豊かな磯感を持ち合わせていて、こちらもレベルが高い。早速麺に絡ませてすすればスープの美味しさがアップして大活躍中の大活躍です。てな感じでその後もどんどん活用しながらこの一杯を大いに楽しんで、最近結構メンマを食べてる気がするけど皆さんどう思いますかというざっくりとした質問を視聴者の方に投げかけたところで、いよいよ豚飯鶏の唐揚げセットが登場。今月は鉄板炒めの限定がないらしいんで、このね豚飯セットにしたんですけど、実は好きなんですよこの豚飯セット。豚飯は甘辛いタレと刻みチャーシューが乗っているシンプルなものですが、特にこのタレがうまくて好きなメニューの一つ。この書き込み具合からも分かる通りわんぱく行進曲が流れています。
そしてお次は唐揚げをパクリ。衣が薄めでざっくりとした食感が良く、熱々注意ですがジューシーが溢れてきて、これまたうまい。さらにまた唐揚げをおかずに書き込む豚飯も格別で、いつも鉄板炒めしをフィーチャーしてきましたが、こちらもおすすめ。そしてマヨと唐揚げ最高。というわけでラーメン花月嵐さんといえばのつぼニラもやし、コンピラ層の繊細なラーメンに入れるわけにはいかないので、豚飯に乗せてみたところ、これがなんと大正解。むしろこのつぼニラもやしは米にこそ合うんじゃないかと思わせられるほどのマッチングで、甘辛いタレとのコントラストも良きケミストリーを起こしてくれます。とにもかくにも最後は唐揚げと豚飯をバチ込みまくって、本日も完食です。大変美味しくすすれました。相変わらずの完成度の高さで、誰がすすっても美味しいであろう一杯でした。それではこそれ。はい、ごちそうさまでした。というわけでラーメン花月嵐荻窪西口店さんですすってきたんですけれども、うまかったですね。はい、結構お腹いっぱいになりましたね。やっぱ、ラーメン自体のもともとのコンピラソー自体結構麺の量多めなんですけど、花月さんも割とそれに準拠されてるっぽい感じで、ちょっと麺の量いつもより多かったような気がします。なんか先月のね 5GMAX とか麺量 1.5 倍とかなってたんで、もしかしたらなんか麺量増やすのにハマってるのかもしれないですけどラーメン自体はねかなりもうコンピラソー味があるもので、着丼の瞬間からね結構こう魚介とか煮干しの香りがふわっと漂ってきて、それでいてスープ自体はね醤油味もしっかりと効いていて、この出汁と醤油のバランスがねすごくいい、美味しいスープになってました。このスープがねまた温度が下がっていくとじわじわとね魚介の風味がこう強めに出てきて、食べ始めと食べ終わりでまたちょっと印象が違うのもすごく面白かったですね。ピロピロとした食感の麺もねこう口の中でブルッと暴れるような感じですすり応えあって美味しかった。そして花月のね鶏の唐揚げ、僕もしかしたら初めていただいたかもしれないですけど、小ぶりな感じですごく食べやすくて、表面はカリッと、そして噛むとねじゅわっとこう鶏の旨味が溢れてくるような感じで、マヨネーズなんかつけて食べたらねもうご飯止まんないですよね。あれね、唐揚げにマヨネーズやっちゃダメって分かってるんだけどマジでやっちゃうんだよな毎回。いや結局やっぱマヨネーズがうまいということで、ライスにピリ辛つぼニラもやし入れるのもすごく良かったですね。はい、そんなわけでこの中華そばコンピラソーさんのラーメン全国の花月嵐さんですすれるので、お近くに花月嵐さんある方はぜひぜひすすってみてくださいといった感じで、本日もありがとうございました。ごちそうさまでした。それではするの公式キャッチフレーズ、ラーメン花月嵐荻窪西口店さん、花月も現地も行ってほしいわ。コンピラソーのねロケーションは最高ですからね、ぜひ。どうもチャルドーです。のびです。本日は花月のコンピラソーという、はい。いやー素晴らしいコラボで、はい。ありがとうございます。毎回楽しいです。こちらコメ編、はい。皆様のコメントにする TV を編集するのびとチャルドーが返信してコーナーになっております。はい。皆様のコメントいつもありがとうございます。ありがとうございます。まずはこちら、はい。すする見てるとめっちゃ帯同するんだよな。妊婦さんってことですね。そうそうボコボコボコってなるみたいな。見てると、もしくはただお腹が空いてるだけのちょっとお腹になってるだけお腹が鳴ってるのを帯同と勘違いしてる可能性もある。まあね。じゃないですかね。まあ子育てにもいいかもしれない。ありがとうございます。はい。そしてこちら、はい。すする TV さんは最近ラーメンばかり食べてるから太ったんじゃないですかってことで何このスペースさ。ね、もうなんかなんかバン大将の単語とすなする TV をエロみたいな愚痴と書いてみたいな、バンを避けるみたいな、まとめに寄せられへんようにすそうるとかね。そうそうそう、やめろバン大将みたいにすな。すする TV はすする TV でええねん。滝みたいですね。そうそう。まあまあ。まあいやラーメンは健康ですから。ラーメン以外を食べてるからそうですね。太るときはね。ありがとうございます。太ってないけどね。